もう喋ってもいいかい？僕もついていこうかな。どこに？キャンプの実習。授業があるんじゃないんですか？夕方に一限だけだし。やはりそれはいけないと思います。自然の中、一人で生活できるようになるための実習ですし、エアスがいたら実習にならないじゃないですか。目くらましをかけるし、手も出さないよ。いると分かったら頼るかもですし、無茶はしませんから。つまり役に立たなければいいんだね。え、まさか分身ができるとは。あまり分けてないからその場の視界や感覚は共有できないけど、後でくっつけば共有される。大元の僕もちょっと欠けてたくなってるから家にいるよ。とは言ってたけど。知世、川で魚が取れたよ。まあいいか。隣人が良き人たちが多いですね。そうだね。人の語る彼らの話もスコットランドや北イングラの話がたくさん残ってる。それくらい彼らと人の関わりは濃かったんだろう。落ち着くけれど、